さ、あのビゼのやつとかなんか単発では時々やってた。それでやっぱなんか一気に集めたらやばい世界が作れるんじゃないかっていう予感がずっとあって、それで一気にやばい世界を作ったわけ。サティのやばさは他のやばさとはまたちょっと違うやばさなんだけど、やっぱどうしてもサティのやばさ入れたくて、推しはね、なんといってもね、ドビュッシーのね、メヌエットだね。もうあれ、やばい音楽です。本当に。なんか人間の心の奥のところをなんか刺激されるみたいな音楽だから。